皆さんこんにちは、堀内健在です。今回は補助金制度の中でこちらにある先進的間取りノベ事業についての概略、あるいはまず最初に知っておいてほしいことについてお話ししたいと思います。こちらの先進的間取りノベ事業についてはですね、ここにある通り事業目的が既存住宅における窓の高断熱化への補助となっています。ですので新築ではなくて、あくまでリフォームを対象にした補助制度だということです。住宅においてですね、開口部といわれる窓や玄関があるんですけども、そこから出入りする熱の量というのは最も大きいです。冬であれば家の中の温めた空気が出ていく割合、夏であれば逆に家の外の暑さが家の中に侵入してきてしまう割合、それらは住宅の中ではこの窓が一番大きな割合を占めているんです。ですので国としてもですね、この住宅において一番熱の出入りの大きい開口部窓の性能を高めることによって、例えば2050年のカーボンニュートラルの達成を目指す、あるいは家の暑さ寒さっていう困りごとを解決する、ヒートショックと呼ばれる家の中の温度差によるですね、健康被害っていうのを防ぐ、そして家の熱の出入りを改善することによって冷暖房費を削減する、リフォームをすることでこの開口部のリフォームを経てですね、 SDGs の達成を目指す、これらがこの先進的間取りノベ事業に含まれる目的になるわけです。そしてこの先進的間取りノベ事業においてですね、大事になる要件、この以外にもですね、対象期間だとかそういうのもあるんですけども、まずはこの2つですね、一番大事なところで知っておいていただきたいと思うんですが、これは住宅所有者等がリフォーム事業の工事を業者に発注するということがまずあります。工事を発注するということは工事請負契約を結ぶということです。 DIY は対象になりません。あくまでリフォーム業者と皆様消費者の方が工事請負契約を締結して事業を共に推進していくこと、それが大事になります。そして補助額についてですが、こちらは補助額最低で5万円以上からですね、なんと1住戸あたり200万円までの補助が出ます。ですので住宅のリフォームを考えている方にとって、あるいは窓の断熱化、そんなことを検討している方にあたってはですね、この先進的間取りノベ事業は非常に追い風、助けになる補助制度です。皆さんもですね、リフォームをされるときにはこの補助制度を有効に活用してみてはいかがでしょうか。細かな補助金額等の説明についてはまた別の機会にご説明したいと思います。